ラキンキャラで狂乱の猫攻略していきたいと思います。キャラはこんな感じです。狂乱の単価続いて、そんなもん知るか。さあ行くぞ。はい、まずはコンピューターをオフにします。はい、そしたら全体外します。煮込みはダメっていうことやざをします。してか、最近あれなんですよ。今日の夜、友達のもやしくんの干ばつを勝手に引いちゃって、ちょっと怒らしちゃいました。もやしくん、岩みたいになったら、ごめんね。で、前の動画とかも、目標とは言ってなかったんですけど、目標は、友達の松の木くんのユーザーランクを超えることです。まあ、松の木くんはユーザーランク1万3000ぐらいあるので、まだもう本当に2倍以上あると思うんですけど、まあ本当にこれから動画も上げていって頑張っていくので、応援よろしくお願いします。はい。で、まずボスが出たら、ニャンピューターオンにします。これもう猫本3体なので、結構余裕ですね。もうこれでも狂乱の猫と狂乱の探偵いるんで、まあちょっとずるいと言うやつともいると思うんですけど、一応無課金なんで、まあいいですよね、無課金なんで、はい。それも今日ねかせよ。はい。無課金だから、ということでね、はい。もうすぐ倒せるかなって感じで、はい、カットしていきます。もうすぐ倒せるかな。そういえば最近、テストが終わって、あれだったんですけど、今回の学年末、マジ半端ないほど点数が悪いです。本当にやばいです。ちなみに僕中学生ですね。はい。ということで、楽しく。まあ本当にもう、狂乱の猫なんてもう弱いんで、もうこの動画見て参考にしてくれたら、もうちょっと、ちょっと参考にならないと思うんですけど、まあ、見てくれたら嬉しいです。これもうね、弱いです、狂乱の猫なんて。はい。もうこのゾウちゃんなんてもうお金ですよ。ゾウちゃんなんて。お金くれる人です。はい。ザフオツ。はい。ということで、投資いきましたよ。はい。ということで、次回の動画も見てください。それでは、バイバーイ。